皆さんこんにちは。レック中小企業診断士講座、一次からリベンジ18年最終合格を目指す、ガイダンスをお送りします。担当いたしますのは、レック専任講師中小企業診断士小松秀治です。どうぞよろしくお願いいたします。というわけで、2017年平成29年の、一次試験が終わりました。この、ね、ガイダンスご覧いただいている方は、頑張ったんだけど残念ながらという方がね、多くを占めてらっしゃるんじゃないかなというふうに思います。ただ中小企業診断士試験は一次科目合格制、ね、2年3年4年かけてね、受かる方やっぱり多い試験です。ですので、ここでせっかくね、学習した内容を諦めてね、もうこれ他のね、あの講座行こうとか、もうちょっと勉強休みたいな、お気持ちはよくわかります。お気持ちはよくわかります。ただリベンジしましょう、ね、一時からもう一回リベンジして、で今回やっぱり大切なことは、一時でどこでつまずいたのかっていうところの確認、そして、ね、もう一つのテーマであります18年最終合格を目指すということは、せっかく一時で科目合格が一つでもあった方、ね、2つ3つ4つ、そうすると逆に言えば1位で勉強する科目、2017年の秋から2018年にかけては減るわけですよね。そしたら2018年の特に試験の、ね、直前期はちょっと除くとして、2018年の1月から4月までに何を勉強すべきなのか、逆に2017年の秋冬、ね、その時点で何を勉強すべきなのかっていうタイムラインも考えて最終合格に持っていくってことがすごく大切ですよね。はい、今ね、実はこのビデオを収録してますのは2017年、平成29年の8月の中旬といったタイミングになるんですが、このビデオをご覧いただいている方は実際にね、9月10月、はい、ご覧いただいている方が多いのかなと、もしかしたら11月12月ということもあるかもしれません。まあ、10月の下旬が二次試験毎年行う時期ですよね。そうしますと、もう皆さんお分かりの通り、ね、8月の上旬か中旬に一次試験が終わって、二次試験は10月の下旬。大体、ね、あの毎年11週間というのが普通なんですね。77日。ここでどれだけ勉強を積み上げられるかっていうのが、ね、あのストレート合格を目指す方はそこがポイントになってくるんですが、皆さんは、ね、少し時間の余裕ができましたということはなんですよ。ここで77日プラス2次の勉強をしっかりして、プラス1次のね、しっかり知識を固めて、特に 1.5 次知識大切ですよね。で、いわゆる周辺科目といわれる、そういった科目についても、ね、点数しっかり確保して、まず1次はまずもって余裕とまでいかなくても、まあ受かるかな、ギリギリってんじゃなくて、まあ受かるかなっていうレベルで突破していただいて、で2次に関しても、ね、2018年受けます2次に関してもある程度対策ができるという状態で試験を受けていただきたいと、ね、いうことが今日のね、このガイダンスのテーマになってきます。まずは1の話からいきましょうか。2017年の1次試験、あの私は実は中小企業経営政策、それから企業経営理論の、ね、一部分ずつ担当をさせていただいてて、今その分析なんかもね、じっくりかかってまして、皆さんのデータリサーチとか見て、ね、拝見させていただいたり、それから先日8月の中旬ですか、池袋校でありました合格へのアドバイスというね、麻生先生と麻生講師と一緒にやった、そういったイベントにも参加してきまして、残念ながらね、一時ちょっと今年うまくいかなかったという方のね、実際にね、その方と一緒にイベントをやってきて状況なんかもお伺いしました。意外と企業今年難しかったですね、企業経営理論が、はい、私は組織論中心にね、分析をしてるんですが、論点自体はそんなに難しい、見たことがない論点じゃない論点なのに、内容が一つ深いなっていうふうに感じます。
まあ、そうなるとどんな対策しなきゃいけないかっていうと、解けるなっていう戦略論とかマーケティング論、ここら辺のところがしっかりね、効率よく時間内に得点を抑えて、で組織論のところ、文章自体は受験みたいなね、昔のあのなんかよくわけのわからない文章ではなかったんですが、ただよく読まないと正誤が判定できない問題が多かったです。とすると読む時間をしっかりカバリングね、するためにもね、読む時間を確保するためにもね、そういった一つ一つのね、戦略論とかマーケティング論での時間配分とか、正確に読み取る力とか、そういうのが例年以上に試された試験かなというふうに私見てます。それと運営管理がちょっと難しかったかなという意見がやっぱ多かったですね。今日テキスト持ってきたのはホームなんですけど、ホームはちょっと相変わらずちょっとかなり何ていうんですかね、難度が高い問題が多かったかなというところがあるようです。システムはさすがに去年よりはちょっとね、解ける問題が多かったかなっていう話にはなってますが、それにしてもしっかり勉強していかないと解けない。我々は言い方として良問なんて言い方するんですけど、ちゃんと勉強しないと解けない問題、知識だけってんじゃなくて考えないと解けない問題、そういうところが多かったかなと思います。まあ、それから経済学、ね、それから、財務、ここに関してはややね、まあ例年並みぐらい、またはちょっと優しいぐらいのね、難度かなというところがあったと思いますが、これも基礎力がないとね、解けない。それってね、各科目変わらないなっていうふうに実は思ってます。はい、財務については当日私回答速報もね担当しましたんで、会計士の先生とね一緒にちょっと見ながら、ここ引っ掛けあるねとかいうところなんかをチェックさせていただいて、やっぱり診断士の試験っていうのは会計士の先生もよくおっしゃいます。もちろん会計士みたいに深くね、それからすごい分量多くっていう問題ではない。ただ1時間ね、電卓もなしにいきなりポーンとね、広い範囲のね、ああいった知識を求められる、そういった試験ってなかなかないよねっていう話で、やっぱり訓練してないと難しいなって話をしてます。はい、やっぱりなるんです毎年ね。ということなんかもありながらね、毎年そういった形で我々、分析を行ってます。はい、でその分析に基づいて皆さんに申し上げたいことっていうのは一つあるんですね。何が一番申し上げたいかっていうと、いうふうに分かってるということと解けるということは結構違うということがあるんですね。そこでなんですけどね、はい、インプット、皆さんインプットっていうとね、このフォーカステキストでレックスの方やってますよね。もしかしてこれご覧いただいている方は他社のね、テキストとか、それとかね、通信添削、それから独学等で勉強されてきてインプットやってるっていうことあると思うんですけど、ただインプットの一つね、なんて言いましても、その弱点というところと言いますと、特に独学とか通信添削でやった場合なんですけど、分かった気になってインプットしていてもアウトプットしてみると点数が取れないいうところが結構あったりするんですね。そこが分かるとできるの差なんですね。そしてもう一つ、この受験期間を使っていただくっていうところの一つのメリットは、タイムラインがある程度あるんですよ。この時期にこれやりましょうね、この時期にこれやりましょうねっていうところ、そこの部分がやっぱりね、通学講座が結構ありますからね、その場面と合わせていくと、だいたい目標って見えてきますよね。はい、そういったところもしっかり見据えてやっていただきたいなっていうのがあるわけですね。ですのでレックの場合には特に中心になりますのはこの1位2位上級合格コースというね、このコースね。で、特に1位試験に絞りたいなって方は1位上級、ね、プラスインプット、ね、いうところ、そんな形になっていくというところね、この講座群をこれからご紹介してまいります。まずね、この1位2次合格コースってところからね、ちょっとご紹介していきたいなっていうふうに思うんですが、はい、先ほど申し上げました通り、我々レックではこのフォーカステキストっていうのをね、皆さんにベーシック講座というところから見ていただいて、過去問トライアルとかね、そういった問題で過去問もね、
解いていただくってやるんですけど、どうしても何ていうんですかね、得点に結びつかないいうところの悩みってやっぱ多いと思うんですよ。というのはこのどこの、ね、会社さんでも一緒だと思うんですけどね、それね、通信添削にしてもテキストで勉強するにしてもどこの講座でやるにしても一緒だと思うんですけど、テキストを見ると分かるんですよ、ね、分かりやすく書いてある。で特に講師が解説してくれるとで、ね、その瞬間に分かった気になる言うんですけど、でも過去を見ていただいて、え、これ講座で習ったどこのこと言ってんの？思うこと多くありません？はい。そこを補うためには何と言ってもインプットじゃなくてアウトプット中心学習って必要なんですよね。はい。ですのでレックとしては特に1に対してはね、今回は一時過去問解放講座という形で、はい、各科目2回ですので全14回っていうのは全部ね中小企業診断士7科目ありますよね。7科目のうちね2回ずつねこの講座をやるということになるわけですね。それからテーマ別討論という、こちらはね、はい、レックオリジナルの問題、ね、そっちの問題を、こちらは25問ずつ全部で50問基礎レベル編50問それから応用レベル編50問といった形で全部で100問つまり過去問とそれからレックオリジナル問題合わせてだいたい150問ぐらいは解いていただく1位のね運転を、これによって抜け漏れをなくす、フォーカスまたはね他社のテキスト、通信教材の添削のね通信講座等の課題等で分かった気になってる、これが一番怖い。分かっていても得点にならない、この分かるとできるの壁、ここを乗り越えていただくためにこのね特にこの過去問講座テーマ別討論それねこの2つプラス当然ね最新情報必要です。ですので5月と7月にはねステップアップ模試ゴールデンウィーク、それから試験直前、ね、7月の上旬また6月の終わり一時ファイナル全国模試という形のね、こちらのは山当ての部分もありますからね、あと最新の法改正そういったものにも対応しますよね。はい、そういったことも含めてやっていきますので、かなりの部分、このね、アウトプットという部分ではカバーできる250問近くねこちら解いていただくという形になります。はい、ですので単にいわゆる問題集とかで過去問をドーンと渡されてやるよりもやはり試験に出るところそれと過去問の中でもよく出るところとちょっと難問で出ないところってあるじゃないですか。で気をつけたいところ、ね、そういったところの盲点そういったところにも含めてもしっかり勉強できるといった形になりますんでね。それと私が担当しております一科目あるんですけどね、ちょっと頭でちょうど消えてるんでこれ中小だけなんですが、やっぱり毎年ね予算によって法改正ってありますよね。はい、ですのでこのね中小だけは直前に、だいたい5月6月ぐらいですかね、フォローアップ編という形でね今年白書でこんなところがね、白書で言ってもね中小の場合には前年の白書がね出てきますが、この時点になりますと、ね、今年の、その年のね受験の年の2018年白書が出てますから、そこら辺で2017年のテーマでこんなところ被るんじゃないかとかね、そういったところの直前情報を混ぜたもの、それから制度が変わったものとか、ね、だいたい予算って12月1月ぐらいにね、国会にかかりまして、まあ、3月とか4月に成立するという形になりますから、その情報なんかを踏まえた、ね、直前対策系のねそういった法改正なんかにも対応したフォローアップ編というのを中小の場合には加えます。これ私が担当させていただきますんでね、ですので中小なんかはこの、ね、ぜひね、効率的だと思いますので一次本試験に、備えるためにこのね特にアウトプットを中心の学習心がけていただきたいな、レックはここを応援できます。でとはいえやっぱり分かってないな、分かるとできるの壁を超えるってのは分かるんだけど、その前にまだやっぱりテキストとかでやり直したいなって方いらっしゃると思うんですね。はい、そうすると単価で取るより少しねリーズナブルになるようにこちらね一時ベーシック講座と一時ベーシック討論っていうのをね取るねそういったインプットプラスという形、はい、こちらの方もセットでできるようになってます。それからもう一つ二次対策もセットで勉強しましょうよ
いうことで、ね、先ほど申し上げました二次試験ね、大体一次試験の対策を年内ね、こちらの方ね、例えばベーシック講座、ベーシックトレイン、中値は除きますよ。そこら辺をしっかりね、残った科目やって、それから過去問解放講座をここで終わらせて、年明けからはこのね、基礎レベル編とかね、それから1位ステップアップ全国模試とかっていう形で徐々にやっていけばいいんですけど、大体この間、この、ね、1位テーマ別討論の基礎レベル編と1位ステップアップ全国模試のこの間って結構時間が空くんですよ。この間に何やってもらいたいかっていうと、こちらの二次対策なんですよね。はい。ちょうどこのね、大体基礎レベル編を解き終わった1月の下旬とか2月あたりから4月にかけて、この二次ベーシック講座、それから二次ベーシック討論、ね、4事例ありますからね。ですから、これ1事例ずつ解いていくっていう形。それから二次ステップアップ講座と二次ステップアップ、ね、講座と、それから討論、いう形ですね。それからあともう一つね、結構重要なのが、ここの時期にある2次のね、事例4集中討論。はい。ここら辺。それとゴールデンウィーク明けにある2次ステップアップ全国模試。はい。ここら辺を中心にちょっと勉強していただいて、で、またね、1次ステップアップあたりから、そのゴールデンウィーク明けあたりから、またね、1次中心学習に戻っていくという形。もちろん、この間も1次の勉強も若干するんですよ、もちろんね。忘れないようにするっていうのがあるんですけど、こっちに戻っていくという形で、この残された時間を有効に使うということ、これを意識したのが1位2次上級合格コースってやつです。で、プラス、ちょっと1次から弱い部分があるよという科目についてはインプットを加えていただければどうかなっていうのがレックからの中心の戦略です。はい、中心の合格戦略ということになりますと、こちらをお勧めするという形になります。はい。まあ、その他ね、1位だけ勉強したいですよって方は当然いらっしゃいますよね。そこに関しては、このね、1次ね、上級合格コース。もちろんこれね、インプットプラスすることもできます。はい。それからね、2次対策コース。こちらの方もね、勉強することできますよ。ということで、2次だけ。先日私そのね、合格へのアドバイスってことで麻生講師と、ね、一緒に池袋校で全国中継もあるイベントやってきたんですけど、ね、麻生講師がすごくおっしゃってた、やっぱり強調したことがあって、 1.5 次知識、それと過去問、これがやっぱり大切で、直前にね、特に2次勉強するとどうしても受かりたいで型にはまった学習をやってしまうんですよね。で、そこのところで外してしまうことが結構あったと。ですので、的をね、外さない学習、これが必要ですよ、日に関してはって言ってました。で、的を外さない学習をするためには何が必要かっていうと、どうしても自分だけで勉強してしまうとズレが生じてしまう。そこで予備校、特にレックのやっているね、事例整理シートってあるんですね。そちらの方をうまく使っていただくといいですよ、なんて話が実はあるんですね。はい。この事例整理シートっていうのがレックの場合はございます。はい。ちょっとここだけアップしましょうかね。はい。SWOT分析やるんですね。はい。SWOT分析なんかやりながら、あとね、その企業のもともとの遠隔とか強みとかそういったものを集計した上でね、クロス SWOT をやります。本当に見た問題点ってどこだ、死因はこの会社がうまくいってないの、そしたらこの後どうすんだっていうところでね、で、何やんなきゃいけないんだっていう課題上げて問題点深掘りするわけですね。こうやってね、まず予見の整理を行ってスウォッとやって、で、その後問題点の深掘り、死因、ね、そこをねしっかり掴んで、で、その後方向性立案して、で、分析して提案に持っていくというところ、このレックのオリジナル事例シート、ここをぜひね活用していただきたいとなります。やっぱりかなり時間かかります。で、当連解いていただきますと、我々講師陣が作った事例整理シート、模試とか当連には我々講師陣が作った事例整理シートがあります。はい、そちら見ていただいて、で、自分が作った事例整理とどれだけずれてんだっていうことね、そこをやっぱり分析すると、あ、予見読めてなかったな、予見で言ってることこういうことじゃんね。つまり予見に書いてあることって何かっていうと、まず経営者がね、こんな思いで企業を起こして、
こんな風にして企業が発展してきて、今どこに問題があってっていうのが余計に書かれてるわけですよね。だからそこをまずしっかり読み込んで、一般論じゃなく答えるということ、それからね、設問ね、いうところを読み込んだ上で、設問って何かっていうと、まあもちろん作問者ってことがあるんですけど、経営者が皆さんね、経営コンサルタントである中小企業診断士に、これ聞きたいよ、ね、なんでうちの会社うまくいってないの、ね、経営コンサルタントさん、中小企業診断士さん、教えてっていうのが設問なわけですね。だからこれずれちゃいけないっていうことになるわけです。そこで今度大切になるのがね、この今度は設問構造図ってやつなんですよ。こちらね、第1問、第2問、第3問でこうやって聞いてるよ。で、最終的にはね、こうやって構造化してストーリー作って、例えばですね、第1問で強み聞いてるよ、第2問でね、例えば構造面でのね課題で、こちらは文化面での課題で、第3問でね、例えば提案しようよ、この企業これからどうやって発展していけばいいのか提案しようよみたいなね、そういったところの聞かれるパターン、どんな形で聞かれるかっていう、その設問構造というのをしっかり見ていこうよというね。で、こういった勉強をやっぱり直前期だけでやるのはなかなか厳しいですよね。直前期になると当然模試も見たい、答練も解かなきゃいけない、ね、で過去も見なきゃいけないっていう混乱します。でも今皆さんがこのビデオを見てらっしゃる時期、この時期だったらまだそういう基礎から学習する時期があります、時間があります。で、特にレクの場合、1月2月にね、こういったところのやり方をね、二次ベーシック講座というところでご紹介します。通信添削でももちろん利用できます、通信講座でも利用できますが、各学校でも利用できます。ここでこうやって金城先生の中心のディスカッションしている模様の写真なんか載ってますが、こんな形で受験生と一緒に勉強することによってメリットいくつかあるんですよ。一つはグループディスカッションすること自体にもちろん意義があるんですが、ここに書いてある通り、もう一つは仲間ができる、ね、受験ってやっぱり辛いじゃないですか。だけどこうやって頑張ってる人がいるんだよってことを見ていただくことによってね、皆さんの力になるといったようなこともなると思うので、ぜひね、二次対策ということに考えているね、こっちは大場先生出てますね、新宿校ね、ご担当の、はい、ぜひ二次対策ってことをね考えていただくときには、通信だけではなくてね、こういった通学っていうのも検討されるといいかなと思います。先ほどの一次アウトプット講座については、基本、あれですね、皆さんでウェブ、ね、または DVD で受けていただくということで、通信が基本になってますが、2次の場合は通学も選択できます。じゃあ、通信だとダメなの？いや、そんなことないですよ。こっち見てください。実はね、ここに載ってる、このね、はい。ここに、ね、このパンフレットね、見ていただきますとね、実はこの赤ペン先生、私小松が担当させていただいてます。たまたまなんですけどね、こんな形で事例1なんていうところとかね、事例4とか、私時々こういった通信なんかもね、通信添削の方々の課題ね、そういったものをやるんですけど、これはねウェブ返却でなるべく早く皆さん帰ってくるように、ただね、ここ間違っちょっとずれてるんじゃないのっていうね、そういうところを波線引っ張ったり、得点になるよっていうところをね、線引っ張ったりという形でね、ちゃんと通信でやられる方も、単に二次の場合には、ね、一方的にこちらが、ね、教えるという教材を見るだけじゃなくて、皆さん出していただいたものに関して私ども講師レックの講師陣がコメントをつけてね、ちゃんとどこを、ね、やるとこれから、ね、皆さんの得点力が上がるのか、どこに問題があり、で逆に問題があるだけじゃダメなんですよね。企業診断と一緒です。皆さんと、ね、一緒に勉強するっていうのは、ですのでいいところもぜひ、ね、褒めて皆さんのモチベーションアップを図るように、ね、そんな形で、ね、やらせていただいてますので、通信の場合には、ね、問題の狙いはこの、ね、作問した講師がお話をして、でこういった点差が返ってくるという形になってますので、教室とはまた違った勉強が、ね、できるというふうに思っていただいてもいいのかなと思います。教室で勉強した場合には、ね、こういった添削に関しては教室担当講師が、ね、返却するという形になるんですが、まあ、一応そんな形でね、ただちゃんと採点する、なんていうかな、基準に関しては作問講師がね、きちんと基準とかね設けて、ここの部分は外さないでくださいよっていうところね、ちゃんとそういった通信担当の講師にもね、ちゃんと連絡がいってますので、
ばらつきはないね、ちゃんと、添削が皆さんに返るようになってるよというところをご承知いただいた上でね、ぜひ通信でも、それから教室、2時に場合には教室でもね、うまく皆さんのお住まいの地域とかお時間とかね、ちょっと考えていただいた上で、でも2時の場合にはやっぱり通る範囲にね、東京とか大阪、名古屋とかね、そこの辺にお住まいの方はそういったこともご検討なさるのも一つの手かなというふうに思います。はい。で、特にね、2次上級の方に関して言うと、やっぱりぜひやっといていただきたいのが事例4集中トレイン、ね、ここぜひやっぱ事例4の攻略っていうのはね、やっぱ2次試験とってすごく大切になってきますからね、こういうところを、ぜひね心がけていただいて、とにかく一つ言えることは、夏になる前に2次攻略で、1次は先ほど申し上げたようにしっかりね、ちょうどね、今あんまりね、皆さんが受験勉強されてたから見てなかったと思われるんですが、終わった時期だからどうかな、世界陸上ね、ちょうどやってた時期ですが、ね、ハードルで言うとひょいっと超えるいう形、ね、あれですよね、高飛びなんかで言ってもね、なんていうかドーンとね、バーに今回ぶつかっちゃった形なんですけど、ひょいっと超える、ね、軽く超える、そのイメージで1次を超えていただいて、さらに高いバーね、いうところの二次試験も、ね、しっかり対策をして、秋、要するに8月の、ね、来年の8月の試験、2018年の8月の1次試験終わった時に2次でリードを取っているというね、それぐらいのレベルで皆さんね、望んでいただくっていうのは大切なのかなっていうふうに思います。ですので、一時がほぼ終わっちゃってるよという方に、ね、を除いては、基本このね、一時二時、インプットあれですね、プラスちょっとね、苦手な科目、ちょうど持ってきてるのがこれなんですけどね、経営法務っていう科目、はい、経営法務とか、それから情報システムとか経済学とかって苦手にされる方多いですよね。はい、それと、あともう一つは、時期はずれますが、中小という科目に関して言えば、去年勉強したことの大体白書に関してはガラッと変わってしまいますし、それから、ね、やっぱり法改正だとか、それから予算の関係で施策っていうのは毎年ね、変化していきます。ですので、やはりね、中小を、ね、勉強される方というのはこういったインプットプラスだから、周辺科目勉強される方はぜひインプットプラス、ね、ぜひお加えいただいて検討していただいて、ただ大切なのはアウトプットすることですよ。で、アウトプットも単にやりっぱなしじゃダメですよ。大切なことは何か、できるようになること、そしてもう一つは習慣化すること、いいですね、はい、ここが大切です。いいですね。気分で勉強しちゃダメですよ。気分いい時もちろんたくさん勉強していいですけど、そうじゃなくて、量をこなすためにはね、で、量を質に変えていくためには定期的な学習を行って、で、行った学習を、ね、ちゃんと理解して、やった問題、ただ読んだよ、で、過去も解いたよってんじゃなくて、分からなかったことをもう一度、例えばノートにね、書き写して整理して、もう一回解き直すとかっていうね、ちょっと分からなかったところ、それから知らなかったところについては、ね、そういった、ね、自分のチェックノート作ったりとかね、そういったことをすることによって知識定着で、さらに二次対策進めることによって、二次で問われていることで一次に使われている知識ってどこにあるのかな、なんていうのを探す、そういった学習、ね、そこもしっかりやっていっていただきたいなっていうふうに思います。はい、レックのね、この上級コースについてきていただければ、ね、もちろん皆さん残った科目に応じて取り方は1科目からね、特に1位の場合は1科目から7科目までいろんな取り方ができます。はい、で、インプットもつけること、つけないことっていうのもできます。ね、はい、一応ね、それも1次インプットの場合でも教室受講、それから通信受講両方できるという形になっています。はい、このアウトプットの場合にはね、基本模試を除いてはご自宅での受講という形になりますことを、ね、知っておいてください。で、プラス2次という形でいろんなね、受け方があります。ぜひね、お問い合わせの方、レクの方にしていただくか、またね、お近くの各本校の方に行っていただいて、ね、窓口の方とかに、ご相談いただくといいのかなと思います。それからね、レク各本校の方ではね、特に
教室の方で授業を行っている本校の方ではね、ガイダンスという形で随随、ね、いろんな、テーマでね、皆さんに受講説明会を行っています。で、受講説明会でなんかフィットしないなっていう、例えばタイトルが出ていたとします。2時に向けて頑張りましょうっていう講座が出てたりとかね、それから1位初心者向けとか書いてあったりとかすると思うけど、そういうのはあんまり気にしなくていいです。もちろん最初のガイダンスではね、その方の対象者の方がいたらね、そちら中心にやりますよ。ただその後の個別説明とかでしっかり我々講師陣が、あ、1時2回目なんですね、3回目なんですねって方に関しては、もうちょっとこういった要素もありますねとかね、いうところを個別にね、フォローさせていただきますからね。ですので、ぜひね、ガイダンスっていうところにお気軽に足を運んでみてください。はい、そういったところで我々講師陣が皆さんに合う、ね、ちゃんとね、ご提案させていただきますのでね。あと、こういうことで落ちてしまったんだけど、今後の対策どうしたらいいんだろう。もっと言ってしまうと、モチベーションが上がらない、どうしたらいいんだろう。そしたら、最初の、ね、皆さんがその診断して取ろうと思った目的、思い出してください。で、我々講師陣も苦労はしましたけど、やっぱり診断士受かってよかった。だから今皆さんの前に立って、ね、我々講師にはこうやってお話をして、で、診断士取ったことに、ね、ある意味誇りと、それから意義を持ってますから、皆さんにこれをお勧めしてます。ね、そういったことをね、ぜひ聞いていただければ、我々なりに皆さんに響くね、話ができると思いますんでね。ぜひ各レック本校の方をちょっと訪れていただいて、ね、ガイダンス、また受講説明会で、もちろんね、スケジュールが合うとか、構いません、ね、限りませんから、その場合には各本校のスタッフ、またはね、ちょっと、そちらのレック近くにないんだよという方は、コールセンターとかに、電話していただいて、いろんな思いをね、ご質問いただいたりするのもいいのかなと思います。レックの診断士科とかね、そういうところも皆さんの、ね、サポートさせていただきますんでね。はい。ということでね、今日お送りしてきていましたのは、残念ながらね、2017年の一次試験の方で、まあ、ちょっと7科目揃わなかったという方に関して、はい、2018年に向けてどのような学習をすればいいのか、レックからのご提案というところを中心にお話をしていきました。今もったいないのは悩んじゃうことです。立ち止まってしまうことです。もちろん立ち止まる時間、それから反芻する時間必要です。反省する時間必要です。なかなか気持ちの整理はつかないと思います。だけど、この整理ね、ついたら、ぜひ少しでも早く歩み出しましょう。まず1時のね、タイムラインで言うと、1時の大体一通りの学習を大体年内に終わらして、または1月の明けぐらいに終わらして、1月2月は2時の勉強するんだ、で、それによって8月ね、ゴールデンウィーク明けからは1時の勉強をさらに頑張って、最終合格するんだ、1時にまず受かって、で、2時も、ね、今度は1位、2位、ね、2018年はストレートでね、突破して、で、2018年最終も合格して、2019年の、ね、4月には官報工事、で、その前に実務補習ってなりますけどね、15日間の。それで2019年の4月ぐらいには、もう皆さん中小企業診断士として、ね、活躍してるんだ、そのイメージを持っていただいて、ぜひね、また学習に臨んでいただければなと思います。きっとできます。ただ、やらないとできません。いいですね。ですので、ちょっとね、大変ね、気持ちを奮い立つの大変だと思うんですけど、ぜひね、今年2017年の合格に向けて頑張った気持ちね、その気持ちをね、もう一度奮い立たせて、2018年に向けて頑張っていただければなというふうに思います。で、講師陣もその最終合格に向けてね、粘り強く頑張る皆さんをここから応援していきますからね。これからも応援していきますからね。ここからっていうのはね、他校でね、または通信添削、自学等で勉強された方、またはレクで勉強された方は、これからもっていう意味で両方の言葉を申し上げました。皆さんの、ね、そばに我々いますんで、ぜひうまくレックの校舎、それから講義、スタッフ、そういったものをご利用いただければなというふうに思います。それでは以上で、1次からリベンジ18年最終合格を目指す、レックのね、
中小企業診断士のガイダンス、受講ガイダンス、これで終わらせていただきます。どうも皆さん、お疲れ様でした。